よろしくお願いします。さてですね、次は、このとっておきの音楽祭さんのために、練習した曲です。まあ、実は私はとても幼少の頃複雑な家庭に育ちまして、一人でいることがとても多かった、幼少時代がありまして、一人でいる時はいつも支えになったのはやはり歌でした。自分一人でずっと歌って、それで自分を支えてきたところがあります。吹奏楽をやるようになってからは、そういう気持ちを誰かが、まあ、に辛い時にとか一押しできるような、頑張ってもらえるようなきっかけになれるような歌をというふうに2人で思ってやってきています。そのために歌ってるようなもんだなと今思っております。今は私の中ではたくさんの仲間と、それからとても素晴らしい相方にないので、寂しくはないのですが、そういうふうに辛い思いをしている人のために一曲、今年はこれを歌おうということで決めました。ローズという曲なんですが、有名な曲です。歌詞の中に、夜が一人ぼっちで欲しいものもなかなか手に入らないと、月に見放された弱い自分には愛なんて縁のないものだと考えてしまうけども、どうかこれだけを覚えていてほしい。冬の大地が冷たい雪で覆われる時も、その凍てつく雪のずっとそばに、下にはバラの種が埋まっていて、そして春が来て太陽の光が降り注ぐと、種は芽を出して見事なバラの花を咲かせるという、そういう歌詞があります。何か辛いことがあったりとかしている方にも、ぜひ先が必ず見えるということをこの曲で聴いて感じてほしいなと思います。では西お願いできましょうこんなにかっこよくまとめて間違ったらごめんね Sunset era, it is a river. The water, tenderly. Sunset era, it is a reason. There is your soul to breathe.Thank you.
ツインソウルさんでした。